はい、どうも、しんです。本日もアークスサバイバルエボルブドをやっていきます。本日はですね、以前お送りしておりました最強への道につきまして、続編としてですね、ご要望が多かった突然変異の変異出しの詳しいやり方というより、さらに一歩踏み込んだですね、最強生物の作り方のご紹介となります。これに関してはかなり本気の変異出しになっておりますので、かなり手間です。ただ達成感はすごいと思いますので、ぜひチャレンジしてみてはいかがでしょうか。現在変異出しされている方でも途中からやっていただくことも可能ではございますので、少しでも参考になればと思います。細かいところは詳しいお話ししてしまうと長くなるところもあるので、以前お伝えしているところに関しては軽くご紹介となりますので、より詳しく知りたいよっていう場合は以前のですね、最強への道のシリーズを見ていただければと思います。今回ですね、ステップに分けておりまして、そのステップがこちら。主に手順に沿ってというところもあるんですが、一部同時進行も可能なところももちろんございますので、その辺は適宜やっていただければと思います。普段ですね、アークについてトラップであったり、建築動画、冒険動画、ニュース速報的な情報発信であったり、チュートリアルなどもお送りしておりますので、ちょっとでも面白かったよとか、役に立ったよとかございましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。あと、Twitter の方でも随時情報共有や配信投稿情報、動画で使った資料の配布、リクエストや相談も受け付けておりますので、Twitter の方でもフォローよろしくお願いいたします。では、本編スタート。ではまず厳選の部分になるんですけども、今回に関してはみんな使うであろう X 君を題材にしております。X 君の場合ですね、X 種がいるので XLEX で行っております。簡単に言うと、原種が公式だと最大レベル450で、X 種、R 種に関しては最大レベル500になりますので、レベル50分ですね、X 種、R 種の方が強くなりますんで、その面で X 種、R 種いるものに関しては X 種、R 種でやっていただいた方がいいです。もちろん原種でも大丈夫です。最大値が変わってきますんで、そこの問題だけです。今回レックス君の場合は主に戦闘員になりますんで、ステータスとしては近接攻撃力と体力の厳選を行っております。命令48ポイントと体力44ポイントになっております。ポイントで見れない方、スマートブリーディングであったりとか、ポイントで見れる方はそっち使っていただければと思いますし、ポイントで見れない方はそのままですね、この数値を目安にしていただければと思います。体力も1万超え。もちろん初期ポイントが多い方が高くなるわけではないので、単純に変異出しをする回数を少なく済むっていうところだけですので、もちろん厳選していただいてより高い方が変異出しする手間は抑えれるんですが、どっちが早いかっていうところはあると思いますので、そこそこ高ポイントですね、見つければそのまま変異出しに入っていただいてもいいかと思います。ステータス面でいくと、こちらの命令48ポイントの方がこんな感じ。体力44ポイントの方がこんな感じになってます。続いてステップ2、こちらのレベル1を作るっていうところですね。このレベル1ってどういう状態かって言いますと、ステータスとして基礎値のまま何も振られていない状態ということになります。スマートブリーディングで見るとこういう形。これ何がいいかっていうと、レベル値として先ほどご案内した通り、レベル500が最大になりますので、触れるポイントというのが499ポイントになります。ということは、それぞれですね、ここで1ポイントレベルで振ってあげれるポイントっていうのが499ポイント。
フルで欲しいポイントですね。攻撃力であったり体力、それぞれ生物によって欲しいポイントに無駄なく振るためにですね、他のポイントは0にしたいというところなんですね。そのためにレベル1の生物を生み出します。そしてメスを生み出します。まずですね、このポイントの作り方、レベル1の X の作り方というところになります。通常であればですね、レベル1そのまま作ることはできません。例えばローカルとかでですね、普通にレベル1の生物が湧くようにしたとしても、テイムするとテイムボーナスが乗っかるので、レベル1っていうのは生まれません。ブリーディングで生み出すしかないです。その上でですね、低レベルを厳選しまして、これレベル1をテイムした状態でレベル7になってるんですけど、それぞれポイントとして、こちらがこのステータス。体力、スタミナ、酸素が0ポイントになっている状態ですね。6ポイント、各ポイント振られてますので、こちらがスタミナ、食料値、移動速度が0ポイントになってます。気絶値に関しては6ポイントはレベルで振られていくので、ここは無視していただいて大丈夫です。こちらが一番ちょうど多かったんですけども、体力、食料値、ウェイト、命令、移動速度が0ポイントになっている生物。これで体力から移動速度まで全て0ポイントのものがここに並んでいることになります。それぞれこの状態で数値に変えるとこんな感じ。それぞれこれを組み合わせて交配させてですね、0ポイントを全て引き継いだものを交配していただくとレベル1が生まれるということになります。これが結構大変で、ブリーディング上ステータスとしてはわずかではあるんですが 55%、 高い方の数値が引き継がれるという部分があります。今回0ポイント、低いのを引き継がないといけないので、これが結構大変です。合わせていただいてオール0ポイントを生み出すと。今回ちょっと3匹に分かれてるんで、それぞれ掛け合わさないといけないんで、ちょっと大変だったりするんですけど、0ポイントがですね、重なってくれているものが見つかればラッキーというところですね。これを何度か掛け合わせてですね、全部0ポイントになったものを集めて、こういったレベル1のステータスを生み出すというものになります。ここで注意しないといけないのは、レベル1の段階では大丈夫だと思うんですが、変異数値だけは必ず変異してない0の状態で生み出していただく必要があります。変異数あると、ちょっと後々変異なしの上限20に引っかかってきますので、オーバーフローされることはそんな問題ないんですけど、この段階でちょっと変異数があると後々面倒なので、必ず変異数が0のものをご用意いただくことになります。続いてレベル1のメス。これを交配させて、レベル1作ってる間にオスもできると思うので、オス1匹用意して、大量のレベル1のメスと掛け合わせて、まずはレベル1のメスを大量に育てます。あとは手段として別で、クローン装置があれば、レベル1の X をクローンで作成することもできます。これが X ティラノサウルスの場合、レベル1、2230シャードでできます。この場合、レベル1なんで、シャード数が結構少なくて済みます。少ないって言っても2000なんですけど、なのでクローン装置持っててシャードに余裕があるんであれば、クローンでメスを増やすっていうのも一つの手段です。どれぐらいの規模でやるかっていうところも変わってくるんですが、クローンされるまでの時間もありますんで、クローン装置大量に作ってでもいいですし、普通に育成してですね、レベル1を大量に作るっていう手段でも、ちょっと注意しないといけないのが、レベル1なので食料値も低いですね。なので結構幼年期とかですね、食料値が結構しんどくなってきますんで、ちょっと育てるのだけ注意が必要になってくるんですが、大量のレベル1のメスを用意していただくと。
次に引き継がせたいステータスの方を合わせていくということで、両方マックスいけるものっていうのもさすがにないと思うので、まずここ、体力の子と攻撃力の子がいるので、これをまず1匹のオスにします。厳選したテイム恐竜に関してですね、このまましてももちろんいいんですが、さらに手を加えます。それがこちら、変異源いくつかあるんですけども、テイム恐竜に関しては使用していただきますと、テイム前の段階のステータスにプラスが入りますので、子供に引き継がれます。ちなみにブリーディング後には役に立たないので、あくまでテイム後のこのスタート地点の生物のみになります。これを使います。これで上がりましたね。攻撃力がさらに上がります。次に、こちら体力の方も使います。これでポイントがさらに上がりました。おそらく変異源が対応してないのかね。バートブリーディングでちょっと数値反映がされないようなので、ちょっとポイントでは出してないんですが、こんな感じになります。これで最大ステータスになりますので、まずはこのまま単独で命令のみ、体力のみで作っていってもいいですし、この2つを掛け合わせて体力44ポイント、命令48ポイントの状態の生物を作るっていうのも一つです。今回はちょっと合わせてみますね。ここで合わせる時も変異しないように注意しながら体力と命令を引き継いだ生物をまずは作ります。あと、オスであるっていうところがポイントになります。ではですね、ステータス揃えたのがこちら。体力と近接攻撃力を合わせました。他のステータスは適当です。この状態でポイントとしては体力が49ポイント、命令が53ポイント、変異は入ってない状態のオスが生まれたことになります。5ポイント上がっているのは変異源で5ポイントプラスされたからになってます。この状態でオスができた状態。ここから2つに分かれるんですが、このまま今統一したオスを使って大量のレベル1のメスでですね、変異出しをしていくというのも一つの手段です。その途中過程でもいいですし、目的として作ってもいいんですが、こういうものですね、体力と命令以外を全て0ポイントにしたものになってます。これを作ってしまうっていうのも一つです。これを押すとしてですね。これも変異0のままだったりするので、掛け合わせていければ、あとは変異入ったところだけ見れますんで、この状態であればですね、レベル1のメスと掛け合わせていく上で、この103から落ちていれば、命令か体力どちらか引き継いでないという話になりますし、103から上がっていれば、変異が入っているということになります。103であればこのままっていうことですね。この状態で確認をしていくとレベル見るだけでわかるので、普通にエアコンで孵化している場合はわかりやすいということになります。今ですね、このように孵化器があるので、孵化器でこのようにステータスが見れます。両親の変異数も見れますし、引き継がれたステータスをポイントで見れます。この状態で見ていくので、ポイントで計算する方が分かりやすいんですが、ここのポイントが2ポイント増えていれば変異が入っているということになります。あとはカラーリングであったりとかね、オスメスも見れますんで、ここでオスで変異が増えているものですね。あとはどこに変異が入ったかっていうのを見ていただければいいので、ここでチェックするのであれば、あまり統一気にしなくてもいいです。かなり一気にしていてですね、孵化器見るのが大変と10個ずつしか見れないので、インベントリで見れるわけではないので、外に出てこの状態でしないと数値は見れないので、インベントリでステータスが見れるわけではないので、ここで何スロットでどれだなっていうのが見ないといけないので、ここで見ていただきつつですね、あ、これだっていうのがあれば合わせていただくというところになってきますので、結構数見る場合は大変だったりするんで、一気に作っている人はだいたいエアコンとかでですね、温めてレベルで見たりす
すると思うんですが、気軽にやられる場合はですね、このように一応同じ場所でも30個は見れますんで、10個ずつでも30個ずつでもいいんで、見ながらですね、破壊をしていくと。ただ、不可避使う場合ですね、壊す場合も選んで破壊っていう形で1個ずつ破壊しないといけないので、選別だけ不可避で10個ずつ見ていただいて、負荷自体はエアコンとかで一気に大量にしてしまうっていうのも一つの手段ではあります。そこ数やるってなると不可避で見ていくのも大変なんでね、ここはまあお好みでしていただければと思います。突然変異について解説していきます。稀に両親よりも高いステータスを持った子が生まれることがあります。これを突然変異と言います。突然変異1回につき1つのステータスが変化します。1回の交配で最大3回変異する可能性があります。変異が発生すると親から引き継いだステータスにプラスして2レベル分上昇します。色だけ変化することはなく、必ずどこかのステータスが引き継いだレベルより上がっています。一見両親のステータスと変わりないときは移動速度が上がっています。例えば体力24の母親と体力18の父親を交配させた場合、通常生まれてくる子は最大で体力24です。しかし母親のステータスを引き継ぎ、突然変異が1回発生するとプラス2され体力26となります。変異の仕組みについて、1回の交配においてステータスの変異判定が3回行われます。判定1回につき 2.5% の確率で変異します。まず各ステータスについて母親と父親のどちらのレベルを引き継ぐか判定されます。この過程は通常の交配の一部であり、55% の確率で高い方が引き継がれます。例、攻撃について母親が20、父親が30、55% の確率で子が30となります。この時点でこの体力、スタミナ、酸素、食料、重量、攻撃、移動の各ステータスが確定されます。ここから突然変異の判定が行われます。次の処理が3回行われます。1、突然変異のステータスの選択。突然変異の可能性があるステータスを1つ選択します。種族でレベルアップが可能なステータスのみが選択されます。2、選ばれたステータスについて母親と父親のどちらが変異元となるか選ばれます。交配でのステータス引き継ぎ判定とは別に、両親のステータスの高い方が 55% の確率で変異元として選択されます。このため、例えば父親のステータスを引き継いだとしても、変異元としては母親が選択される場合もあります。3、変異元に選ばれた親の変異回数が20を超えていないか判定されます。親の変異回数が20を超えていた場合、ここから以降の処理がスキップされ、突然変異は発生しません。4、選ばれたステータスにおいて突然変異を行うか判定されます。 2.5% の確率で成功し変異が発生します。失敗した場合、ここから以降の処理がスキップされ、突然変異は発生しません。5、変異後のステータスが255以下であるか判定されます。変異後、親から引き継いだステータスにプラス2された状態が255を超えていた場合、ここから以降の処理がスキップされ、突然変異は発生しません。6、突然変異ステータスが適用されます。変異元に選ばれた親側の変異回数がプラス1され、体の色が1箇所ランダムに設定されます。突然変異が発生したかどうかに関係なく、これらの突然変異の判定があと2回繰り返され、合計で3回判定が行われます。変異対象となるステータスはランダムなので、3回の判定において特に運が良ければ同じステータスが2回プラス4または3回プラス6影響を受ける可能性があります。変異の確率、1回の交配で突然変異が1回以上発生する可能性は 7.31%、2回以上発生する可能性は 0.1844%、3回発生する可能性は 0.00156%。母親側、父親側それぞれ最大20回まで突然変異可能。インプリントと違い、次の子供にもステータスが引き継がれます。変異回数について、
この変異回数は両親の変異回数の合計になります。変異回数は両親の合計なので、新たに変異しなくても、ステータスを引き継がなくても変異回数さえあれば増えていきます。変異数とステータスは別物ということです。変異回数のオーバーフローについて。変異回数は符号付き32ビット整数で保存されているため、21億4748万3647回を超えるとオーバーフローが発生し、マイナスの数になります。変異回数マイナスは、変異回数20回以下となるので変異が実質無限に行えます。逆に、マイナスもマイナス21億4748万3648回を超えると負のオーバーフローを起こし正の数字になります。また、変異回数は符形、母形の合計で決まるので、符形20億回、母形マイナス5億回の子供の変異数は15億回になり、マイナスの数値が消滅します。まとめ。1、突然変異とは、親よりも高いステータスを持った子が生まれることがある。これを突然変異と言います。変異が発生すると親から引き継いだステータスに、プラスして2レベル分上昇します。2、変異の仕組み。1、親からの引き継ぐステータスの決定。2、各ステータスからランダムに1つのステータスが変異判定の対象として選ばれる。3、突然変異の元としての親の割り当て。4、選ばれたステータスにおいて突然変異を行うか判定されます。5、突然変異ステータスが適用されます。6、2から5をさらに2回繰り返す。1回の交配で1回以上変異する可能性は 7.31% となります。3、変異回数について。子供の変異回数は両親の変異回数の合計になります。変異回数とステータスは別物となります。変異回数は21億4748万3647回を超えるとオーバーフローが発生し、マイナスの数になります。変異回数マイナスは、変異回数20回以下となるので変異が実質無限に行えます。この状態で1回命令に変異が入ったのが、ここで見ていただくと、命令が 449.2% に上がってまして、ポイントとして2ポイント、55ポイントになってます。ここでオス側に1が。変異数なんですが、メスが突然変異数0でしている場合であればですね、変異数ですね、掛け合わせていっても、父親側の変異数しか数は増えていかないので、無駄に変異数を増やしてしまうっていうことはないです。オスのレベル1置いておけば、もしメスに変異が入った場合も、一応メスからオスに切り替える時も、変異数0の父親であれば、オスに切り替えることはできます。1回分ちょっと大変にはなりますが、目的のところの変異乗っけるよりはマシだと思うので、そういった形で変異出しを続けていくというのが手段になります。あともう一つ手段として、ここはまあ途中経過でうまく変異が出なかった場合でもいいんですが、このようにメスの103ですね、体力と命令で変異は0のままっていう状態のメスを作っていただければ、一応命令と体力を引き継がない0ポイントの X が生まれる確率は減るので、途中経過でもいいですし、繁殖させて10匹ぐらいまで増やして、ちょっとずつですね、この負荷器で確認しながらやっていくっていうのも一つです。また一方0であれば無駄に変異数増えていくことはないので、この状態であればオーバーフローを使わずにですね、最大限増やしていくことができます。あとは変異が生まれればオスを差し替えてレベル1のメス大量用意、もしくはこの状態体力と命令引き継ぎたいポイントだけ、それ以外は全部0のメスを大量に用意すると。どっちでもその作りやすい方でいいので、数は用意していただいた方がいいと思います。規模にもよるとは思うんですが、数勝負なんで変異出しなんて。その上で変異が出ればオスと差し替えてですね、変異出てからはもうメスそのままでしていただかないと、メスが0である必要はあるので、どっちかですね、レベル1でメスを大量に育てるか、全て統合した状態でメスを大量に用意するかというところですね。
変異出るまでは増産していけるので、そっちで統合したメスを増やしつつですね、併用でやっていくのも一つの手段ではあります。変異が出れば変異と0の掛け合わせになるんで、ここからはメスにこの変異入れてしまうと変異数がどんどん増えていってしまうので、オスメス両方変異数入ってしまうと子供の変異数が大量に増えてきてしまいますので、ここはご注意いただければと思います。変異出しに特化したお話でいくと、この状態で繰り返してですね、変異を重ねていくということになります。オーバーフローになれば、メスも入れてもいいんですけどね。あんまり変異数気にしなくてよくなるんでね。この状態で通常種の場合はレベルが450で止まります。なので生物のレベル上がるのが今88レベルになってますので、正確には450のうちレベル1は元から持っているので、上がるレベルは449で止まります。そこから恐竜のレベル上がる上限としての88を引いた場合、361に達すればですね、とりあえずは終了となります。レベル88上げるのも結構大変だったりするので、プラスアルファで変異出ししていただいてもいいですが、とりあえずは361に達すれば最大限、レベル上げも含めればですね、自由に上げれる部分になりますので。X 種とか R 種の場合は500になりますので、499-88になりますので、411までレベルが達すれば終了と。あとはレベル上げで88まで上げていただくという流れになりますんで、変異出しが楽かレベル上げが楽かっていう話になってしまうんですけどね。そういったところで積み重ねていって変異出しをしていくというところになります。オスの方がですね、20超えてくると結構確率がガクンと落ちることになってしまいますので、オーバーフロー同時にですね、していただければと思うんですが、オーバーフローを積み重ねていくというところになりますんで、この形で作っていただければ、本気の他に一切無駄のない最強の生物が生まれるということになります。今回はですね、変異も使うので、スタート地点からのお話をしてますが、今現在変異出しをしている場合でも、レベル1の生物を作っていただいて、そこと掛け合わせるっていう部分に関してね、していただければ、途中からでもですね、スタートできますんで、この形を作っていただくと、本気の最強恐竜を生み出すことができます。ただし、見ていただいた通り、かなり手間です。オーバーフローは本当に簡単なお話になってくるので、大して問題ではないんですけど、変異出しに関しては本当に大変なんで、オーバーフローはただ時間がかかるだけっていうところにはなるんですけど、オーバーフローとさらに掛け合わせていただければ、より簡単にですね、変異出しをしていけるというところになりますんで、併用しつつですね、ご活用いただくのが一番いいかと思います。ちなみにオーバーフローと変異出しは違うので、混同されている方が結構いるみたいなので、改めて訂正しておきます。オーバーフローと変異出しは別のものです。オーバーフローは変異出しに使うというだけなので、混同しないように認識いただければと思います。では、いかがでしたでしょうか？本日はですね、変異出しというところで一歩踏み込んだ超生物の生み出し方ですね。本当の最強恐竜、手間を惜しまずに最強恐竜を生み出すための手段のご案内となりました。もちろん入り口の部分だけになりますんで、ここから変異出しをどんどんしていってですね、大量に卵を産ませて、そこから育てて、次の世代に渡してどんどん増やしていくというところになりますので、ぜひですね、ご自身でチャレンジしてみていただいてはいかがでしょうか。もちろん今回レックスですが、他の生物もアルゲンとかですね、アンキロとかよく使う生物ですね、とか、よく使わない生物でもですね、作っていってみて面白いかと思いますので、何かの参考になれば幸いです。この辺よくわからなかったよっていうのがまたコメントいただけましたら、追加で、短編でもですね解説していければと思っておりますし、オーバーフローですね合わせて繰り出してはいるんですけども、数かかる
部分ですね。ローカルで時間設定してもですね、かなり回数重ねないと、理論は簡単なんですが、ただただ手間がかかるっていうだけのお話、時間がかかるというところだけなんで、そこはですね、また別途ですね、ご紹介できればと思ってますので、ちょっと混同しがちのようなので、今回は分けて解説させていただきます。ちょっと時間空くと思うんですが、オーバーフローの方もまた詳しくですね、お話できればと思っておりますので、よろしくお願いいたします。では本日は以上となります。普段ですね、アークについてトラップであったり、建築動画、冒険動画、ニュース速報的な情報発信であったり、チュートリアルなどもお送りしておりますので、ちょっとでも面白かったよとか、役に立ったよとかございましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。あと、Twitter の方でも随時情報共有や配信投稿情報、動画で使った資料の配布、リクエストや相談も受け付けておりますので、Twitter の方でもフォローよろしくお願いいたします。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。